今日はユッケ。ん？生肉なんか食って腹壊すだろ。そんなことはない。このうまさがわからんとは無教養よのう。失礼な。あたしだってちゃんと本読んでいるんだけど。漫画か。いやいや、三国志。ほう。その頃には肉は生のまま食っていたはずだが。マジで？生酢といって、日本では大根や人参を酢の物にしたものが有名だが、もともと生酢とは細切りの生肉、生魚のことを指すのじゃ。かの孔子様も肉の生酢を好んだという。秦の時代は中国は明が治めていて、その頃には精肉を食う習慣はなくなりつつあるが、それまでは精肉を食うのはスタンダード、当たり前のことだったんじゃよ。そういえば、今日は家斉という将軍についてやるそうじゃの。11代将軍だそうじゃが。ああ、スケベだって聞いてるけど。いや、今まで出てきた将軍すべてスケベじゃん。もっと。何しろ53人も子供がいるらしい。それはまたお盛んな。それじゃ、始めるか。あ、マリサ、早速家斉についてやるぜ。1787年から1837年まで将軍やってたんだぜ。50年。っていうか、日本の将軍ってそんな長期間やってた人いたっけ？海外だと健康オタクの李首長戦の英祖は、50年以上在位しているわず、明を滅ぼす原因となった万歴帝も50年くらいやっているし、漢の武帝も50年以上在位している。ルイ14世に至っては60年も在位している。清の乾隆帝も60年やってる。家斉の時代ってどういう時代かっていうと、まずフランス革命が起こった。おお、ベルサイユのバラの世界。ねえねえ、フランス革命って何？儒教の世界で生きてきた世相が聞いたら卒倒するようなことだぜ。その辺はまた今度機会があったら教えることに。嘘、真知りたい。文化人どういう人たちいるかというと、モーツァルトやベートーベン、うおう、私でも知っているレベルの有名人じゃん。秦の国だとどんな時代？22代と23代、清祖と順祖あたりかな。李首長戦だとこの辺まだ調べてないんで詳しいことはわかんないんだけど、この時代にはナポレオンとか登場するし、西洋はとにかく激動の時代なわけよ。世界史上の一大転換期なわけよ。そういう時代に家斉の時代になったわけ。家斉の時代、最初は松平定信が老中主座になって改革を進めたんだよ。これが有名な寛政の改革なわけね。はぁ？すまなかった。歴史に詳しくない霊夢には何の話かわからないのも無理はないんだぜ。この際、義援令とか株仲間や専売制を廃止したとか、具体的な政策はすっ飛ばして話すことにするんだぜ。野球部あるじゃん。野球部、その野球部がいわゆる江戸幕府なわけよ。その野球部すんげーたるんでいるの。部活の時間始まっても全然練習しないわけよ。その時代は確か田沼泉の。すまないけど、黙っててくれないか。その辺の話をすると霊夢混乱する。今回は細かい政治的な話はなし。さて、野球部に話を戻すぜ。とにかくみんな練習しないわけよ。怠けているわけ。バットは振らない。ボールは投げない。ランニングしない。みんなソシャゲとかやっているんだよ。地区予選よりもミッション消化の方が大事なわけよ。そんな時に新任の顧問の先生やってくるわけよ。松平定信、すっごい気合入りまくりの熱血教師なわけよ。もう気合バリバリなんだぜ。だらけ切っていた野球部の部員をビシバシしごくわけよ。部員たちはもう部室でスマホいじるとかできなくなったわけよ。毎日が地獄のタケル特訓なんだぜ。はい、鬼教師やべえ。もう梶原一騎の世界なんだぜ。何を喋っているのかさっぱりわからん。それで葉学問好きな世相向けの話も少しするんだぜ。松平定信はとにかく朱子学を大事にしたんだぜ。っていうか、朱子学以外、例えば陽明学とかはビシバシ取り締まった。武士たちには勉強を奨励した。試験とかもやって、優秀者には褒美とか与えていたんだぜ。ほほう、いい人物ではないか。反対に芸術とかビシバシ取り締まったわけよ。ほう。例えば、そうだな、
例えて言うならヒカキンとかはじめ社長を手鎖にしたみたいな。殺せよ。あと公衆浴場での混浴禁止にしたとか。ほふっちまえ、そんなやつ。生きてても勝ちねえよ。そんなクソ野郎。ケンシロウに経絡し穴つかれて死んでしまえ。なんか今までにないほどさっきだっておるな。ところが霊夢と同じ感想を抱いた人間がいるんだな。これが。誰？定信は主君と人民のために頑張って政治をしているではないか。ところが主君の衛星本人が不満を持っているんだな。あちゃー？毎日がスパルタで地獄の毎日なんですわ。しかも、いくら練習しても別に強くなるわけでもないし、みんな毎日の練習で下手ばって地区予選1回戦でコールド負けです。これってあの先行が悪くね。ってみんな言うわけ。うちの先行、練習ばっかさせるのに全然強くならねえ。それで校長先生の耳に入るわけよ。うちの野球部って評判悪いよね。彼がいると来年のうちの高校受験する生徒いなくなっちゃうって。そういうわけで定信失脚。頑張ったのに辛いの。改革ってのは難しいんだぜ。勝海舟も言っている。行政改革というものはよほど注意してやらないと弱い者いじめになるよ。肝心なのは改革者自身が己を改革することだ。松平定信は相当自分に厳しい人物だったんだが、周りに対する配慮が少し足りなかったのかもしれない。優秀な人物なんだけどね。いいこともやってんだよ。弱者に対するいたわりもあったし、松平定信の政治ってなんか李市長選の政治と似ている気がするんだよね。どっちも儒学を基礎とした政治だからね。しかも朱子学メイン学問好きだし、農業中心の政治だし、で、定信失脚後、ちょっといろいろあって。その後実権を握ったのが水野忠成。さて、ここで家斉くんの1日を見てみましょう。はぁ、やりてぇ。今日もしっぽりやりてぇ。何をやりたいのかな、このアホは。そんなこと聞かなくてもわかるでしょう。世相くん。大人なんだから、その辺の事情は察しなさい。白宮楽食えてぇ。白宮楽と八泉みたいなもんだね。生姜食えてぇ。家なりは生姜が大好物で、一年中毎日欠かさず食べていたという。これが並外れた勢力増強に作用していたとも言われるんだぜ。今日もオットセイで気合い入れるかな。どこかの将軍様がオットセイのあそこを粉末にして飲んでましたね。以前動画でもやったよな。家康の以上で衛星の1日終わりなんだぜ。へ、ここにいる世相も肉と温泉ばっかり口にしていたけど、こいつも大概、いや、それ以上。言っとくけど、ジン、めっちゃ政治やってっから。いや、めっちゃ政治頑張ってるから。こんな感じのやつが50年も政治やっているわけよ。そりゃ大塩平八郎も乱起こすよ。ちょっと待て。水野忠成がその後、実権握ったと言ったな。家政が遊びほうけている間、そいつは何をやっとったのじゃ。おそらくご想像通りだと思います。賄賂政治。よくあるパターンだわな。無理しすぎちゃって、その後の反動が。確かに官製の改革で松平定信やりすぎたって気もするんだよね。その反動でこんないい加減に時代になっちゃった。でもそれがいい部分に働いてもいるんだぜ。家政の時代の家政文化は町人の時代で、優秀な学者や芸術家が山のように出てきた。真面目にやるのがいいか、自由にやらせるのがいいか、どういう政治をすればいいかなんて難しいところだよな。江戸時代で一番経済感覚が優れていたのは田沼貢なんだろうけど、庶民にしてみれば、楽しい世の中が一番だからね。利益のみを追求しても、人心が荒れるんじゃないの。確かに田沼の時代には賄賂政治が横行したからなぁ、と、しみじみとしたところで今日はこれまでにするんだぜ。じゃあ、またねぇ。ご視聴ありがとうございます。神楽です。今回もフォントも当時のままでお送りしました。トークのテイストも今とはかなり違っているような気がします。動画制作よちよち歩きの頃の作品ですからね。それでは次の動画でまたお会いしましょう。